はい、皆さんこんばんは。キャプテン翼3実況プレイ、今回が第、何回目あ、13回目です。はい、今日もよろしくお願いします。はい、今日は、練習試合と題して、ベルギーとの、対戦になります。ベルギーっていうチームがね、これまでキャプテン翼ではあまり取り上げられることの、なかった、国でもありますから、ちょっとねどういう、相手なのかすごく、試合前から楽しみにしていたんですけれども、一方で僕自身がちょっとねコンディションが今日悪いんです実はちょっとライブ明けで、首がとんでもないことになってますもうバンテリンを塗りまくっている状態になってるんですけどね、ライブでちょっと、ヘドバンしまくっちゃってムチ打ち状態になってるんですけどね、1時間半ぐらいのライブだったんですけど、その1時間半ぐらいの間ずっとヘドバンしてました拒否がいもなく、はい、いいので、まあ、体はそんな状態ですけど気持ちはいつものように熱く、燃えていることにしときましょう燃えてますよ。はい、じゃあ、早速、ベルギーの情報を見ていきたいと思います。はい、ゴールキーパーの、ラムカーネはルーキーだが噂ではミューラーやヘルナンデスをもしのぐと言われている。おお、なんかキーパーが強いやつがいるんですね。ただ一つの弱点はスタミナがないことだこのゲームスタミナとかあったっけ敵にも、諦めず落ち着いて戦え。ちょっと三上さんがあれですよ、珍しく具体的な情報を、くれたんですけれども、でもちょっと意味がねちょっとわからないですね。ただ一つの弱点はスタミナがないことだ。どういうことだろう。ガッツがあんのかなこのキーパー。なんかもう過去これまで何十試合やってきましたけど、三上さんがここまで具体的な情報をくれたのって初めてなんで、なんかこれ信憑性があるのかな。どうなんだろう。前半強くて後半弱いとかそういうキーパーなのかな。はい、わかりました。では、今日のスタメンなんですけども、こんな感じです。前回と同じですね。前回と同じなんですけど、ちょっとね立花兄弟の調子があまり良くないんですよ。なかなかゴールが決まらない、ね、くすぶってるとあんまりくすぶってるとピッチの外から機関車のような音が聞こえ出してしまうんでね、今日は頑張ってもらいたいですね立花君には、ね、そうピッチの外から機関車のような音も聞こえてくるかもしれないし、ちょっと歯ぎしりみたいな音が聞こえてくるかもしれないんでぎしぎしぎしと、ね、はい、じゃあ、今日はこの前回と同じメンバーでいきたいと思います。はい、よし、じゃあキックオフ佐野くんかわいい、佐野かわいいよ佐野、よし行くぞみんな。頑張ります。お、そんな正雄くんから、じゃあ美咲、キーパースタミナない、これはどういう風に捉えたらいいんだろうこのキーワードを。ハイフェッツくん、じゃあドリブル、うわーこぼれ球になったか。お、タガーノスくん、よし、ヒューガータックル、いけ、よし、ナイス、ハイフェッツくん、何でしたっけゴールキーパー相手の ラムカーネくんでしたっけ。どんなちょっと選手か見たいんで早めに1本シュート打ちたいですね。お、メルスマンメルスマンってなんかうちの猫の名前みたい。うちの猫メルちゃんって名前なんですけど、これまで十何年生きてる中でいろんなあだ名がね、ついてきてるんですよ。その中の一つにねメルスってのもあったんですけど、僕はねこれまで猫をねかなりの数飼ってきてるんですよね。
多分1、2、3匹、4、5、6匹、7、8、9、10、11、メルちゃん入れて12匹くらい飼ってきてますね、今まで。さあ、どうしようかな。これチャンスだね。じゃあ、撃ってみようか、スカイラブツインシュート。よし、兄弟、立花、飛べー、頼むぞ、ちょっと。噛むな、そこは。痛い。お、ラムカーネン君のシャドウシールド。うわ、止められた。あ、そうかそうか。強いだけじゃなくて、ちゃんと必殺セーブがあるんですね。ちょっと僕勘違いしてました。ただ単に強いキーパーだと思ってました。そうかそうか。よし、松山、頑張れ。よっしゃー。そっか、スカイラブツインシュート入らなかったか。入らなかったけれど、じゃあヒューガはこの男燃えてるからね。前回ネオタイガーショットをユーラーにね止められてしまったんで、失踪フラグが立ってしまったんですけど、止められた瞬間腕をプルプルこう震わしてましたからね。頑張れヒューガ。うおー、マジで、こいつ強いじゃん、めちゃめちゃ。弾くね、キャッチで弾くとかだったらまだわかるんですけど、ガッチリキャッチで捉えちゃったな。やるな。もうスタミナがないっていうことは、あれで何、200ガッツ 200×2 回分400ぐらい減ってくれたのかな。よっしゃ、まこっちゃん。お、どうした、クリーンだね、今日のまこっちゃん。吹き飛ばさないんだ。じゃあ、美咲。困ったね。最強の、シュートが止められてしまうとは。そしたら、ちょっと、思考を変えて、ヒューガ。すると翼くるかな。する。よっしゃー。この男も前回ちょっと、ショックな出来事があった選手なんで、サイクロン、ここで決めてくれ。サイいやね、ウルグアイ強かったっすね。あ、ポスト、マジでついてるな、ラムカーネ。前回ね、ウルグアイはね強かったんですけど、なんかやりごたえのある相手だったんで面白かったですね。ロングシュートだ。オッケー、ナイス。お、スヤンナグ。お、パス、ミャーゼン。お、打ってきた。でも大丈夫でしょう、だってキエおじさんだもん。いけ、キエおじさん。オッケー、 SGKO。 前回の実況プレイで、そうそう、 SGKO っていうコメントをいただいてたんでしたっけ。なんかね、アルゼンチン戦でね、若島津がディアスのドライブシュートをキャッチしたときに、皆さんからスーパーグレートキエおじさんっていうコメントをいただいて、あれは爆笑しました。しかし困ったね、サイクロンがポストで弾かれたの痛いね。そしたら、でもスルー経由サイクロンっていうのは使えるのかな。あ、来た、ラムカーネ。スル、頑張れ。うわ、マサオ。うわ、やるな、あのキーパー。
やるなと思いつつ、実はあんまりね、緊張してません。なんか相手に強いフォワードがいないっていうのもあって、ベルギーの攻撃に移ってもあんまり、なんだろう、ドキドキしないっていうか。練習試合だしね。練習試合ってどういうことなんでしょうね。これ例えば仮に負けたらそのまま次の面に行かせてくれたりするのかな。どうしよう、三角飛びじゃなくても止められる気がするけど、三角飛び使おう。頑張れ、任します。よっしゃー、さあみんな反撃開始だ、チョップ。そしたら翼のドリブル突破とか使ってみようか。トラップ、うわすごいカウンター。よし、初めてかもしれませんねこれ、ヒールリフト。うわダメ、うわダメか、硬いね。よし、まこちゃん。オッケー。そしたらどうしよう。どうしたらいい？皆さんに聞いてて、聞いちゃいました。どうしたらいいんでしょうね。じゃあそしたらフィッシングがね効かない気がするし、やっぱスルーでサイクロンかな。これをスルー、あ来ちゃった、来ちゃったか、まあ、いっか、サイクロンいけ。マジで。今こっちが吹き飛ばしたと思ったのに。強いねあのキーパー。三上さんが言ってたスタミナがないっていうのはどういうことなんだろう。ミャーゼン君、うわすごい、すごいことになってる。よし、ここはもちろんおじさん飛び、キエー、よっしゃ反撃開始だ、チョップ。なんか攻略法を考えないとな。よし思いついた。こんにちは、伊崎太郎と申します。ダメ。どうしようこのキーパー強いな。あそうだ、思い、じゃああれを使ってみようかな、時間がまだあれば。よっしゃー、さすが全日本ディフェンス。よしサルナイス、あ、ヒューが下がっちゃったか、強引なドリブルで吹き飛ばしてやろうかと思ったんですけど、そしたら松山、うわ取られた、くそ打ちたかったのに。はい0対0。お、なんか出た、くそ、あ一言。なんだ一言かよ、ヒューがなんか出るのかと思ったのに。あ、ハイリちゃんだ。そうか、なんか攻略法が全く見えなかったぞ。そしたらね、思い切って相手のね、相手のフィールドプレイヤーがあんまり強くないから普通にねタックルで奪えそうなので行こうか。
シュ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 、ニッタ、ニッタくん行こう。ニッタを7番に置きます。そしてもう一人、ハギリ、ハギ、ハギシリ男、ハギシリ沢田出そうか。こんな感じで沢田8番、いや沢田は、そうだね、沢田、うん、そうしよう。はい、オッケー。0対0か。タックル、お、よく見るね、ツヤナグ。ゲッ、ジュリー久々ダメですか。よし、ミサキくん、おっしゃー、よし、あー、ちょっと首がだいぶ回復してきたぞそしたら一旦ニッタに渡して、皆様からいただいていたコメントにスルーを3回すると敵のキーパーが倒れるっていう話をね、聞いたんですよ。それをちょっと試してみようかな。スルー、これ2回目だよね。よし、ナイスタル。うわー、邪魔だな、この翼、頼む、繋げてくれ。オッケー、それをスルー。お、倒れた、本当だ、ありがとうございます。そしたらね、ニッタで打ちたいな、打ちたいけど高い球なんだよな、高い球なんだよね。誰かいない？あ、ミサキがいる、ミサキ、よし、ミサキで行こう。ん？オーバーヘッドツイン、なんだこの技、え、こんな技知らないんですけど、いつの間に覚えたの。じゃあこれ使ってみようか。おお、なんだこれ、おー、かっこいい。いつの間に開発したんだ、美咲くん、いけー。うわ、ダメか、うわ、倒れててもダメ。ここは空気読んでねえ、止めないでほしかったなしたらどうしよう、松山、よっしゃ、さすがうちの影の司令塔。オッケー、キーパーは、あ、そうかそうか、そういうことね、元に戻ってしまうわけですね。お、倒れてるよくわかんないな。じゃあネオタイガーショット、いけうわ、マジで？どうしようかな。じゃあ1対1の必殺シュートをやるべきかな。松山、
ともやっぱり相手にはスタミナっていうかガッツがあって、それがそれをガンガン消費させた方がいいのかな。新田くんでガンガンハヤブサボレーを打つとか3、4発ぶちかましてみようか。ハヤブサ作戦使ってみる。わガッツ減っちゃってるね。よし、ハヤブサ作戦でいこう。三上さんの情報を信じて、スタミナがあるっていうんだったら。ヒューガ、あ、高いか。スル、まあ、いや、とりあえずね打ってみようか。1対1でハヤブサ作戦いけ。ハヤブサシュート、ニッター。うわーダメか、くそ。でも大丈夫、プンネシは信じてる。ニッターはあれですよ、回数重ねて学習していく男ですから、徐々にタイミングを合わせてくれるはず。よし、石崎頼む。うわ、ダメか。はい、フェッツ君打ってきた。うわ、もちろん三角飛び、キエー、オッケー。よっしゃ、さすがスーパーグレートキエーおじさん。よし、ナイスパス。ジュリー、おー、いいね、いいね。ジュリー、それをここに新田に渡してくれ。低い球で。よっしゃ、ナイスキラーパス。ハヤブサ作戦いけー。うわー、惜しい惜しい、ニッタ惜しいぜ。そしたら、うわー、困ったねー。誰で行くべきか、ここは誰で行くべきか。新田で行くべき。はやぶさボレーシュートいけまず規制が上がっちまいました。うわー、ナイスゴール。よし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 。うわー、ちょっと今全身がピリピリしびれ出した。あ、ヒューガはタックルでしょ。まあ、どうしよう、今なんか全身がピリピリしびれ出してきちゃいました。あまりのちょっと超展開に。頼む、美咲くん。オッケー、ナイス。よし、ナイスフォロー。ジュリー行こう。そして、もう一本。あ、ちょっと手が震えちゃってるな、今。美咲。
翼に歌わせたい。226316翼。トラック1対1。ドライブシュート久しぶり。おお、反則やりました。 PK。 これは今日は新田くんに蹴らしたいと思います。左、 OK、 新田やりました。ナイスゴールすぎる、ナイスゴールすぎる。え、そしてちょうど終わった。やった、嬉しい。そしてなんか皆さん、ヒューガの様子がおかしいことに気がついてますね。立ち直ってくれればいいが。はい、ということで、とっても楽しい練習試合でした。次が、あ、韓国、懐かしいなこれも。はい、じゃあ予告編があるのかな、見てきます。ついに始まりましたユニバーサルユースアジア予選。謎の大会ですよね、あ、このユニバーサルユースっていうのが。見事勝ち残ることができるのでしょうか。何、ヒフガがいないだと。なんだこの見え見えな展開。何を考えとるんだあいつは。カマワン、ミーティングを始めるぞ。お怒りだな、ご立腹だな三上さん。はい、ということで第1回戦、第1試合は、韓国ユースになります。はい、今日も、夜遅くまでお付き合いいただきましてありがとうございました。またね、バイバイ。